て悩んでて人を助けることはないと思うんですよね。あの借金ってなんだろうな、あの踏み倒せばいいと僕は思ってる派なんですよ。で生活保護取ればいいじゃんとか、あの要はなんだろうな、金を借りてまでやらなきゃいけないことって世の中そんなにないと思うので、多分考え方間違ってるんですよ、その返せないほどの借金をしちゃうのって。でそれ返せるような手助けをしたとしても結局考え方が間違ってるので長期的には良くないと思うんですよね。なのであの返せないような借金をしてしまうっていう考え方が良くないのと、あと基本的に借金って必要ないと思うんで、どういう理由で借金するんですかね。あのなんだろうな、奨学金、ああ奨学金か、奨学金ってあのお金なかったらあの延期できるので困ることないんですよね。借金しなきゃできないようなことで本当に大事なことってある？あの病気になってその治療費がとかだったら生活保護取ると治療費ゼロになるんで、あの誰かから金借りて治療して返せないってなるぐらいだったらその借りた人に迷惑かけるじゃないですか。なのでさっさと生活保護になって治療費ゼロにして治療した方がいいと思います。